国宝に指定されることになったのは、およそ3万年から1万5000年前の後期旧石器時代の遺跡群、白滝遺跡群から出土した石器類です。国内最大級の長さ36センチの尖頭状石器や採石人と呼ばれる鋭利な石器など、合わせて1965点で遠軽町が所有しています。現在国宝で最も古いのは縄文時代の土偶で、旧石器時代のものが指定されると国宝では最古となります。